おお、明かりが灯り始める。おおすごい色、これは綺麗ですね。どうもこんばんです。シティーズスカイライン実況やっていきたいと思います。日本をゆるく再現するゆる日本づくり、前回は長野県を作りました。はい、こちら松本城ですね。で、今回は、いよいよついに日本の首都東京都を作りたいと思います。ちなみに手直しライブをですねまたやりまして、全国にですねめっちゃ植林しました。はい、森ですね、森をいっぱい作りました。やっぱね、日本はね森がないとなんかこの日本感が出ないというかね。まあただその弊害としてですね、めちゃめちゃ山火事が起きまくってます。これは燃えた後ですね。うん。そして今まさに燃えている長野県、めっちゃ燃えてるね。一応日の宮倉はね置いてあるんですよね。ただやっぱりね、起きるときは火事起きるんでね、消防ヘリの数を増やして、はい、対応しております。さあ、というわけで、東京都を作りましょう。皆さん薄々お気づきかと思いますけれども、東京都めちゃめちゃ狭いです。もうこの辺りしかないですね。ここら辺が東京都なんです。で、現実にはこのね、湾岸区域というかここら辺だけにもうめちゃめちゃ密度高く集中している状態なので、ただそれを、シティーズスカイラインで再現するのは正直厳しいので、まあ、ちょっとねもう雰囲気ですね、雰囲気だけ、あ、東京っぽいねっていう感じになるようなのを目指したいと思います。街の目印を置いて、高速を置いてとか、そのあたりすべてすっ飛ばして、まず東京都心を作るところからスタートしましょうか。高速道路各地からこう集まってきてはいるものの、前にも宣言したように東京都内の高速は全部普通の一般道に変えちゃいます。6車線道路だとでかいよな、でかいな、普通の2車線道路とにかくビル、建物がいっぱい建っているっていう感じな、それを出したいんですよね。普通の2車線道路でこうしてびっちり敷き詰められるように5番の目ですね。でもういっぱいビルが乱立してる感じを出したい。この辺りももう高速、これここで切りましょう。ここでこう切ってどう伸ばすかな。もう選ばれし道だけがこう伸びてくる感じで、はい。で先に駅だな、駅を作りましょう。苦しい、もう苦しい。あのね、残念ながらね、東京駅のアセットはなかったんですよね。なので、かといってあまり立派なものもね、この広さなので置けないんだな、これ。いや、でっか、でっかいな。ちょっと他にもさ、東京タワーとスカイツリーとか置かなきゃいけないからさもうここを終点にしちゃおうか、それぞれそれぞれもうさ、ここにある駅を終点にすればいいんじゃないの。ただつくばエクスプレスだけはまだ一駅しか作ってないですね。これだけはどうにかどっかに通したいな。つくばエクスプレスは秋葉原かな、ここだな。ここを壊す。こうだな。はい。つくばエクスプレスの線路を。あれ、くっつかない。そうか。これ地下鉄じゃねえからか。地下鉄用の線路と地上の駅の線路はくっつかないんですね。はあ、じゃあもう秋葉原駅も地下鉄にしましょうか。それがいいね。スペースも確保できるしね。はい。消します。ドン。えい。こうして、こう。うん。ちょっとジェットコースター感あるね。ムーブイットさん、助けてくれ。ちょっとこう。はい。ああ、いいんじゃないですかね。はいはい。で、これで、つくばエクスプレスを走らせましょう。はい。つくばから秋葉原まで。完成。そうか、地下鉄になっちゃうのか。つくばエクスプレスではないですけれども、まあまあまあしゃあないでしょさあ、一瞬だけここに顔を出すはずですが、
ここの傾斜やべえなこれ。すげえスピードで飛んでったけど。来た。飲み込まれていくな。これ怖すぎるね。これで、外との接続は無理やりできたので、あとは建物ですね。まあ何はともあれやはり東京と言ったら東京タワーだよな、やっぱりな。うん。でか。でかすぎる。え、ちょっと待って、でか、でっか。これちょっときついな。プロップ化しましょう。で、ちょっと小さく、うわ、すごいね。これは目立つな。ちょっと小さくしましょう。スケールを、小さくして、これ小さすぎ？あー、でもいい感じだね。これぐらいの大きさがいいよ。で、もう一個、タワーつながりで、東京スカイツリー。これです。これもでかいだろうな。あー、でかい。でかいですね。おっと、ちょっと待って。これプロップにすると大変なことになるな。中身すっぽりなくなりましたね。これは切ないな。普通に立てるしかない？めちゃめちゃでっかいな。でもやっぱり両方立てたいよな。あ、攻撃いけるわ。ここに作っちゃうか。はい。めちゃめちゃでけえ。ちょっとアンバランスだな。東京タワーもうちょっとじゃあ大きくする。これ東京タワーが333メーター、スカイツリーが634メーターだから、スカイツリーが約倍近いはずだから、もうちょい小さくするよ。こんなもんか。あー、いい感じかもね。はい、これでいきましょう。で、他に建てたいものがいくつかあってですね、やっぱりね、東京ともなるとね、いろいろ施設がアセット化されててですね、ほら、ニューナショナルスタジアム、新国立競技場もあるんですね。30万。さ、30万、ちょっと待って、しかも入んないんじゃない？あ、でかいね。これももうあれですね。うん、プロップ化しましょう。プロップ化すればタダだからね。はい。ちょっと本物がどんな感じなのかよくわかってないけど、これ出来かけじゃない？なんか左側大丈夫これ。完成してなくない？まあいいや。置いときましょう。こんな感じ。はい。あと池袋にあるサンシャイン60とかもあるんですよね。これは、あ、でっか。もう俺さっきはでかいしか言ってないな。でかくね。あー、でもこのでかさのビルはいいですね。あー、でもちょっと入んないんだな。ここならいける。これ、もうこれ神奈川だよね。全然池袋じゃないっすよ。もうこれもプロップにしましょうか。これでいいか。この辺り。なぜか千葉の方に、ディズニーランドのすぐそばに、サンシャイン60があるっていう、カオスな状況。ここだ！あー、でもいいね。やっぱりでかいビルが、でかいビルやタワーが並ぶと、謎の迫力が出てきますね。よし。で、あとは、IT クラスターかね、やっぱね。でかいビルというと IT クラスターですね。はい。このあたりを、東京の特区にします。名前は、京都。京都の東側、こちら側がね、東京都で、西側が西京都ですね。もう全然意味がわかりません。IT クラスターなんて久しぶりだな。まあ、労働者が減ったりとか、電力消費が増えたりとか、いろいろまああるわけなんですけれども、今回はそういうのメリットは全然ね、関係なく、単にでかい建物を建てたいと、いうことですね。オフィスを建てていきましょう。ぎっしり詰める。もう一分ぐらいここに道路あってもいいか。ちょっと。はい。こんな感じかな。なんか微妙にこの、なんだろう。埋まりきらないこの感じ。あ、ちゃんと作り直したらいけるようになったな。なんなんですかね。謎ですね。ここダメか。あ、ダメだ。いまいちちょっとわかんないですね。段差がある？ないよな。わからない。まあ、いっか。あとはそうか。電力が足りなくなりそう。下水もちょっとやばいな。ソーラー発電でいいかな？はい。ソーラー発電をちょっとどっか作りましょう。ちょっと埼玉の方にね。はい。この辺りにこう。はい。6個作りました。で、下水はいつも通り、大変申し訳ないですけど、北方領土でね、ちょっとね、下水を吐き出させていただきます。国際問題だなぁ。いや、まあ、下水と言いつつね、
モッドを使って公害ゼロにして、汚染ゼロにしてるんで、はい、流れてくるのは綺麗な水ですからね。はい、大丈夫です。さあ、じゃあこれで IT クラスターができるかどうか見てみましょう。おー、立ちましたね。意外と普通に立ったな。すげー、高層ビル。ちょっとやりすぎ感はあるけどね。まあ、多少誇張したぐらいがいいかな。ゆる日本だからな。はい。あー、燃え、燃えすぎでしょ、ここ。何回燃えるの？さあ、じゃあ、あとは、地面をアスファルト塗りましょうか。もう関東のね、首都圏は全部もうアスファルトでしょうね。おー、いいね。うんうん。ちょっとすごい、都心な感じはするよ。まこまな雪が発車します。札幌やん。スカイツリー。わー、でかっ。すごっ。でかっ。でかすぎない？いやでもこんなもんだよな。確かにスカイツリーも足元から見上げたらね、見上げきれないからな。もうちょっとなんか、迫力欲しいんだよな。ビルが高いのはいいんだけど、ちょっとちっちゃい、範囲が狭いよね。もうちょっとこのあたり、もうここまで行くと立川越えて、秋島とか、そっちまで入っちゃいますけれども、そこまで範囲広げましょうか。ね。で、ちょっと神奈川の方も少しお邪魔しまして、ちょっと見栄えする感じで作りたいよな。ここら辺は高密度商業と高密度住宅。めちゃめちゃ家賃高い系のね、高層タワーマンションですよ。で、その間に高速道路敷きましょう。これは圏央道ですかね。圏央道がこんな感じで東京都を縦断をして、神奈川県の方にね、伸びていきまーす。あと、中央自動車道が、この辺りからにしましょうか。はい。こっからこう伸びて、いきなりトンネルか。いいでしょう。はい。山梨の方にね、向かっていきます。あと、東名高速もあるんですけれども、今もうがっつり、神奈川の方まで、京都を伸ばしちゃったんで、神奈川県作るときですね、に、東名高速も作りましょう。あと、中央本線ね、JR 中央本線。この間、長野県作った時にも登場しましたけれども、本当はね、東京駅から、出てるんですが、ないので、この辺りにちょっと一個駅作るか。ここら辺かな？ここに、ドドンと建てまして、これが、何駅？西京都駅だな。西京都駅。で、圏央道の下を通して、はい。一旦こんな感じかね。あと東京はですね、西の方に多摩地方があります。多摩地方って言っていいの？まあ、多摩湖は全くないんですけれども、多摩ありますので、そちらへ道を伸ばしましょう。こんな感じでこう、伸ばすかい？こんな感じで、この辺りに多分奥多摩町があるんですね。で、奥多摩湖もあるんですけれども、ゆる日本城はなかったことになってますね。こう見るとあまりあれだね。東京から西の方に向かう道ってあんまり太いのないんだな。やっぱり高速道路になっちゃうんですかね。はい。これで一通り作ったかな？東京都としては。あとはこの空いてるところはね、はい。多摩の大自然ということで木で埋めましょう。はい。こんな感じかな。あとはあれか。伊豆諸島、小笠原諸島。このあたり一応ね、あるんだな、これな。これ、大島かな？どうしようかな。ちょっと大きい島は、ちゃんと建物作った方がいいかな。ただ、住宅を建てると、ゴミ収集とか、火葬場とかね、人が住む最低限の公共施設も建てないと、病気になったり、遺体処理できなかったりで、結局放棄されちゃうんだよな。じゃあせめて、伊豆諸島を代表して、大島ね。大島をでかくしようか。もうちょっといろんな施設がね、置けるように、ちょっとでかくしましょう。でかくなったので、超大島。フェリーですね。フェリー、船、フェリー乗り場を作る。はい。東京の竹芝から出ているようなので、はぁ！で、航路を、うわ、ギリギリだな。
ディズニーランドにぶつかってる。ギリギリ。ここの間をこう、うまく抜けて、アクアラインのところをうまく抜けまして、こんな感じだね。で、新規路線を作りまーす。そうか。これも格納庫が必要なんだな。こっから、こうやって、つなげばいいんでしょう。よし。これ大丈夫だ。洋上風力発電ですね。これをつけましょう。あと、道はちっちゃいのでいいな。細い道を通しましょう。で、最低限必要な施設を作る。石橋最上でっけえな。でっかい。ここは火葬場にしましょうか。ちょっとね、日本の風景にはそぐいませんが、これはちょっとしょうがないな。消防団。はい。警察署。はい。診療所は、いいか。ゴミ処理。よし。住宅と商店をね、建てていきましょうよ。あ、いいね。こじんまりした感じで、いいですね。あ、スカイツリー見える。すげえ。あ、フェリーターミナル。あ、いいじゃん。うん。そして、小笠原諸島はね、さすがに南すぎて、乗ってないんですね。多分ここら辺なんだよね。ここはね、エリア外なんですよね。まあ、ただ、だからといってちょっと諦めるのはね、小笠原の方々に申し訳ないので、無理やり作りましょう。ここら辺かな。ここら辺作ろうか。無理やり。はーい！丸いな。はい。これを小笠原諸島と言いつつ、まあ、諸島だからもう一個ぐらい作ろうか。これが多分、父島ですね。で、上に兄島を作るか。で、ここに西島があるのかな。でかっ。まあ、いいや。あと、弟島っていうのもあんな。ここら辺でかっ。まあ、いいや。実物よりでかいので、大笠原諸島にします。で、ここにもフェリーターミナルを作るか。まあ、超大島と同じような感じでね。洋上風力発電を作って、フェリーターミナル、航路、これ航路大変だな。めちゃめちゃ長いぞ。これも竹芝から伸ばしましょうか。はい。結構でかいな、こう見ると。ちょっと自然多めにしましょうか。なんかすげえくすんでるな。そうか。南の端だからだ。マップの端になると霧がかかるんだよね。すごいくすんでる。ゴミ焼却炉。よし。一通りでしょう、これで。大笠原諸島です。あー、いいね。あ、やばい。ちょっと待って。あれ、津波なのでは？あ、やばい。大笠原諸島作ってからやばいことになってる。あー。地面盛り上げて作ったから、その波が来てますね。これは久々に来ましたね。あー、だだだだだだ。千葉の方までがっつり行ってますね。あー。大丈夫。利根川が防いでくれる。まあ、大丈夫でしょう。うん。オッケーです。大笠原諸島から遥か彼方に見える峡島。そして牛久大仏もちょっと見えるね。はい、東京はこれで完成でいいですかね。本当はね、作れるものいっぱいたくさんあるんですけどね。うん、アセットもね、いろいろあるんですよ。東京都庁とかもね、あるんだけど。いかんせん入んないな。あ、都庁作る？このあたりちょっと都庁にしてみる。ドンと。おー、立派。すごいよね。かなりリアルだと思いますよ、これ。素晴らしい。後ろにウオマンって見えるけど。ちょっと都庁のそばにね、公園が確かあったので、公園もちょっと作りまして、もうちょっと大きいの作れる。あ、でかっ。ダメだ。はい。やっぱり日本庭園ですね。はい。はい、東京完成ですね。すげえな。やっぱり IT クラスターの説得力半端ないわ。でもなんか東京というよりはどっちかというとね、アメリカ感あるな。ニューヨークとかそういう感じがしないでもないですけど。まあそういう時はね、はい、都庁を見れば、あー東京。新宿って感じがしますね。はい。そしてスカイツリーと東京タワーと。いやー、いいじゃないですか。地下鉄とか山手線とかはもう置くスペース全然ないっすね。まあ地下鉄は、一マスだけだからね、駅がね、置けるんですけど、まあ、この距離を地下鉄使うかっていう話だよね。
いらないよな。普通に歩けるよな。なのでまあね、しかも地下鉄いっぱいあるしね。まあこれでよしとしましょう。ちょっと最後に夜を見ていいですかね。夜景を見てみたい。日が沈んでいく。おー、明かりが灯り始める。おー、すごい色。赤色えぐいな。うわー、綺麗。これは綺麗ですね。うわー、すげー明るいんだけど。めちゃめちゃ明るいんだけど。すごっ。おー、光ってるねー。東京タワーは？東京タワーはこれ夜もしかして光んないタワーかな？光らないタワーかもしれないですね。あ、残念。すごい、サンシャイン60も光っております。これは綺麗だね。すごいわ。これ良くない？ディズニーランドの城とスカイツリー。あとサンシャイン60。はい、ということで、今回東京都を作りました。はい、そこそこ見栄えしますね。あとは、伊豆諸島の超大島。そして、遥か彼方、はい、大笠原諸島ですね。作りましたよ。あ、いいね。自然がいっぱいって感じでいいですね。次回はですね、山梨県作りますか。はい、東京から西、山梨県を次回作っていきたいと思います。よければチャンネル登録、また面白かったら動画の高評価していただけると嬉しいです。またツイッターもやってますので動画概要欄からアクセスしてフォローの方もお待ちしております。はい、ではまた次回の実況でお会いしましょう。ご視聴どうもありがとうございました。バイバイ。